一番注目を集めていたゾンビが、見てください、あちら、お腹からなんか赤ちゃんみたいなのが出てますけど、怖い。こちらなんと妊娠9ヶ月の本物の妊婦さん。走ることはできませんが仮装だけでもしたいと参加したそうです。今しかできないことを残したいなみたいな。お子さん生まれてきて、見せますか？今日この写真を見せます。なんて言われると思います？多分私の子なんで大丈夫です。